廃墟になってしまった祖母の家。 DIY 素人の兄弟で再生。廃墟復興を目指して。
いちょっと違うよ、若干違い。あ、でも冷たさだいぶ感じ、もう飲み口が冷たい。夏いいゼロ。まだこれがある本当だ。塩と糖分と塩分と栄養とミネラルウォーター。裏？あ、ほんとじゃん。いやでも前こんな上がってなかった盛り上がってなかった、よね。この板も。この板も切っちゃう、切って開けとくしかねえな。毛のこの先がちょっと見えてる。やばすぎるし、これもうこの台ごとさ持ち上げられてる。どういう成長もある終わらない戦いだよ。貝殻な。マジ来たな、基準マジに。よいしょ。やべえ。重い？いや、重くないな。
高いでしょ。すごいな、ほんと。ここにもほらまた出てる。本当だ。やらしいね。やらしすぎ。食べる？いや、絶対嫌だよ、ガラスでガラス。あ、そっちは、あ、それもタケノコか。タケノコタケノコ。やば。やばい。雨漏り。すごい雨漏り。ここはちょっとこの太い柱が濡れてダメになっちゃうで、ここだけなんかブルーシートかなんかを引いとこう。そっちに。ちょっとは。そうだね。直で当たるよりは。もう豆腐下げたいけど。しょうがない。やっぱこの20日大根はいい感じ。ね。強いんだよ大根系は。あるか。生姜は何にも。ししとうもいい。やだよ。ズッキーニがな。あ、だから食えんことはない。この上に直接マヨネーズがたら虫がついてるよ。ハエが。ほら。え？ハエはこうかないよ。上から来ちゃ
次来る時あれかな、もっと赤くなってる。で次もし赤くなってたらちょっと食いたいくらいにはちゃんとあれだった。ここら辺とかじゃあ実食あれ青くない？いやこれならいける？あでもね酸っぱいけど、普通に本当ださくらんぼね、だ、味あれだよね。うんあうまいわ、ね、うまいよね。普通にうまいよね。なんか果物育ててえな、ね。でもさくらんぼは思わぬ副産物だね。うん、ラッキーだ。これ普通に食える、ほんと美味しく。この時期になればさくらんぼがじゃあ何のたまらなくパクパク食ってる。めっちゃ食うじゃん。うまいおおめっちゃいいなった上にね、こうやっていいのがある。めちゃめちゃいいわ。本当だ、いいじゃん。めっちゃあるうわ、ほんと。もうよくあるその言わせてたったわ。あー怖かったさくらんぼ欲しいさよほどうまかった。収穫ねえ、すごいしっかり天然さくらんぼだな。俺も食べよう。あのねやっぱねこのぐらいがやっぱ一番うまいどのくらい？こんぐらいのここ。ふにゃっ。うまほんと味がしっかりしてるから。いうんいいな。次来る時楽しみだね。もっと赤いのがいっぱい育ってる。そうか